憧れの先輩へ。突然交換日記してくださいなんて言って変だと思わないでください。でも先輩のことがもっと知りたいので、どうか交換日記してください。変だとは昔から思ってるよ。なんか面白そうだからやってみようか、交換日記。ちなみに今日は突然呼び出しといて突然帰っちゃうなんて、ミカは失礼なやつだと思ったよ。ミカは知念と下の幼なじみ。昔からよくじゃれ合っていて、幼なじみというより姉妹に近いかも。高校生になった今でもこんな子供みたいな遊びを私に誘ってくれる可愛い妹。今日こそ言わなくちゃ。先輩のことがずっと昔から好きだったって言わなくちゃ。部活もやってる時も勉強してる時もいつだって先輩のこと見ていて、ずっとずっと憧れていて、これからもずっと好きだって言わなくちゃ。先輩、私先輩のことが。何？私先輩のことが好きなんです。ずっと前から好きだったんです。